金銭祭で開催予定のメイドカフェの接客練習に私が一番初めに付き合ってもらったのはというわけでご協力よろしくお願いします。お前、俺の話聞いてたのか？俺はうさんくさい祭りに関わる気はねえんだぞ。それを接客の練習相手だと。もっと他にいくらでも敵役がいるだろう。それはそうなんだけど、みんな自分の出し物の準備や練習で忙しそうなんだもん。お祭りに参加してなくて暇。時間のありそうな人はもう畑見くんと関くんくらいしかいないし。消去法か。それは違うよ多分。いや絶対そんなことはないよ。畑見くんはそうだ、変に緊張しなくて済むようなお地蔵さんみたいに表情が変わらない人だから練習相手にちょうどいいんだよ。ここまで肯定的にデク扱いされたのはさすがに初めてだ。まあいい。どのみちお前にはバカでかい借りがあるからな。茶の一服くらいは付き合ってやる。本当？ありがとう。じゃあお席に座ってください。今準備するからね。お茶ってどうすれば入れられるんだっけ？葉っぱを入れてお湯を入れればなんとかなる。はあ、不安だな、いろいろと。それじゃあ島立ていきまーす。いらっしゃいお客様、ご注文のセイロンティーでございます。どうぞ。どう？今のはかなりそれっぽかったよね。論外だ、話にならねえ。嘘だ、こんなに頑張ったんだから合格点くらいはあるよ。なんで挨拶と同時にした覚えのない注文が通ってるのか、いろいろと工程をすっ飛ばした流れも気になるが、ただがむしゃらに声を張ればいいってもんじゃねえだろう。あの女がお前に求めてるのは気品さや優雅さなんじゃないのか？思ってたより的確にえぐってくるアドバイス。出した紅茶にしたってそうだ。角砂糖すら用意していない。注文を通すことだけに精一杯で相手のことを考えてない証拠だ。いるの？お砂糖。畑見くんにお砂糖なんててっきり必要ないかと思って。いやそっか。畑見くんに限らずいろんなお客さんのことを想定した場合なら事前に聞くかあらかじめ置いておくかした方がいいってことだよね。お砂糖あった。よし、それじゃあお砂糖をお持ちしました。まあ今ので及第点ってところだな。なるほど、声を抑えればいいのか。それにしても畑見くんって私たちのことはあんなに興味なさそうだったのに人のことをちゃんと見てるよね。なんだか変な感じ。お前たちとは必要以上に関わりたくねえだけだ。得体が知れない連中との接触を避けるためにも情報は必要だからな。目の前にいる相手が一体どんなやつなのかある程度知っておけばどう立ち回ればいいかも分かってくる。俺からすればむしろ相手の情報が足りていない状態で危険すらある相手を信頼し拒もうとしないお前の方が得意だ。
お前に助けられた俺が言えた話じゃねえが、その信頼はいつか誰かに利用されてもおかしく。畑見くん、ストップストあ？なんか真面目な話してくれてたのかもしれないけど、お砂糖入れすぎ。お話に夢中になりすぎて8個くらい入れてたよ。すぐに新しいお茶を入れ直してくるからちょっと待ってて。待て、その必要はねえよ。この数で合ってる。なんなら足りねえくらいだ。こんなのもう紅茶っていうより砂糖のお湯だよ。でもそういえば畑見くん、倉庫で一緒になった時にドロドロの甘いドリンク眉一つ動かさずに飲んでたっけ。まさかとは思ってたけど、本当に畑見くんが私以上の甘いもの好きだったなんて。セロトニンって知ってるか？確かそれって甘いものを食べると体から出てくる幸せになれる物質の名前だっけ。それが多く分泌されればされるほど疲れも吹き飛ぶって安直な考えのやつがいたんだよ。毎日大量に砂糖を入れた菓子や飲み物の差し入れを持ってきて、こっちが口をつけるまで帰りやしない。最初こそ仕方なく受け取ってたが、妙なもんで気づけばその味が癖になってた。変な話だけど、きっとその人は畑見くんを応援したくて差し入れを作ってたんだね。ああ、こうやってお互いに会話をしてみると畑見くんのことが分かってくる。きっと彼は一人で背負い込みがちなだけの面倒見のいいクラスメートなんだって。人のことをちゃんと見ていなかったのは私の方だったのかもしれないな。だけどそんな特殊な味覚を持ってるのなら畑見くんはあまりいいお客さんにはならないかも。だから言っただろう。他にいくらでも敵役がいるってな。ひょっとして私の練習に付き合いたくないからわざと甘党なところを見せた？ダメだよ。ちゃんと私がまともな挨拶ができるまでは付き合ってもらいますから。さあ、もう一回だよ。そう簡単には負けねえか。私だって少しは畑見くんのこと分かってきてるんだから。騙せると思ったら大間違いだよ。いらっしゃーせー。というわけで来るべき金銭祭に向けて昨日は頑張ったので、桃利さんをお客さんにして接客をしてみたいと思います。家庭科室に来ないでどこをほっつき歩いているのかと思ったら、いいわ、そんなに言うなら練習の成果とやらを見せてもらおうじゃない。任せて。いろいろ練習に付き合ってもらったからバッチリだよ。少なくともメイドをやるにあたっての恥ずかしさはなくなったからね。いらっしゃいせ、ご主人様。こちらお紅茶でございます。そうだ。こちらお砂糖とおミルクとおレモンです。お好きなものを適宜お使いくださませ。よし。一応聞いておくけれど、今のどこがよしなのかしら？ポンコツ地味アンテナ。ちゃんと声も抑えたし、お砂糖に加えて牛乳とレモンまで用意したんだよ。
これはもう花丸満点だよ。こんな積極でなんて面の皮が分厚いのかしら。あなたにあげられる点数は丸一つだけよ。少しは恥というものを知りなさい。昨日より採点が厳しい。お客さんにお茶を出したいって思って頑張ってるつもりなんだけどな。もちろん接客は真心第一よ。だけれどその気持ちを持っているだけじゃダメ。思いはきちんと行動として形にすることで初めて相手に伝わるの。思いを形に？例えば丁寧で正確な作業だとか、落ち着きのある所作だとか、そういったものが本当の気持ち、真心として一番相手に伝わるのよ。だからもてなすことが義務になってしまっているような今のあなたの接客じゃ、ご主人様は安心して美味しく紅茶を飲めないわ。紅茶が美味しくない。あ、そういえば昨日お茶を自分で飲んでみたんだけど、桃利さんが入れてくれる紅茶と同じ茶葉を使ったのに、なんだかいつもと味が違ったんだよね。あら、そこに気づけていたのなら伸びしろはあるんじゃなくって？素直に褒めてあげるわよ。そうね。まずは一つ、ご主人様のことを考えて一手間、紅茶に加えるだけで劇的に変わることがあるわ。ミルクやレモンを用意するのと同じ簡単なことよ。いいかしら、ジミアンテナ。あなたが入れたのはセイロンティー。このお茶は95度以上の熱湯で葉が開き、一番良い香りを出すの。けれどあなたの出した紅茶のカップとソーサーは冷たいわ。きっとポットの方も同じ状態でお湯を入れたんでしょうね。何の考えもせずに棚から出したものを使ったんでしょうけれど、それが大きなミスとなっているのよ。冷たい状態だとミスとなる？あ、そっか。お湯の熱が冷たい器に移ってお茶の温度が下がっちゃうんだね。ティーポットとカップ、どちらも冷えていた場合だなんて、お茶を注いだ頃にはすっかり風味と香りが落ちてしまってるわ。それにこのままじゃ保温性もないから紅茶がすぐ冷えてしまうの。玉露のような緑茶は50度くらいのお湯が適温だから、こんな感じで冷たい別の容器に移して湯冷ましする方が美味しくいただけるけれどね。なるほど。細かなところまで気配りをすることが真心になって、結果として美味しく紅茶を飲んでもらえるんだね。でしょ？真心第一は私の心情なの。相手への思いだとか好意だとか、そんな形にないものはうちに秘めているだけじゃ何の説得力も持たないわ。応援したいのならその人の背を支える。信頼を得たいのなら相応の対価を払う。何にしてもそうやってきちんと真心を伝えなくちゃね。だから私、1000回のお世辞より1円玉の方が好きなの。お金は人が努力して生み出す結晶よ。それを差し出すということは、その人にとって私にそれほどの価値があるということでしょ。桃利さんってそんな理由でお金を集めてたんだ。なんだかかっこいいね。ってこれもお世辞みたいになっちゃうかな。安心なさい。私は強欲なの。だから地味アンテナのお財布もいただくし、私への称賛の言葉もいくらでももらってあげるわ。人を安心させる力を持っているのだから、変に気張らずにいつもみたいに接していればいいのに。何か言った？桃利さん。いいえ、なんでもないわ。この気持ちは伝えたらなんだか悔しいもの。それに
私が伝授したい真心はまだまだたくさんあるのよ。お砂糖を出してポットとカップを温めるだけじゃダメなの？まず背筋、もっと胸を張りなさい。次に表情、こわばって何もかもちぐはぐになっているわよ。そして何より前よ、前が足りないわ。そうね、この際せっかくだから属性を追加しましょう。属性って何？まあメガネ属性が無難よね。このポンコツぶりを生かしてドジっ子もありかもしれないわ。あとはその後も桃李さんと接客の練習をした。思いがけなく体験することになったメイド喫茶だけど、きっとそれだけ真剣に心を込めて相手のことを思うと同時に自分を磨くことが大好きなんだろうな。桃李さんの情熱の秘訣をちょっぴり知ることができた気がして、なんだか嬉しかったかもしれない。おかげでその情熱により火をつけちゃった気もするけど。桃李さんのスパルタ特訓でさすがにヘトヘトだ。どうしたんや、島子、その顔めっちゃげっそりやで。アルマダくんか。ちょっと桃李さんに練習でこってり絞られてきちゃって。なあ、そんなしなしなになってもうて、マリリンもひどいやっちゃな。仕方ないよ。これも金銭祭で優勝するための練習だからね。笑顔の練習とウインクの100回セットはなんとかこなしたんだけど、ドジを踏む練習がもうとにかく結構大変なんだよ。最後のやつはする意味のある練習なんか？それすごく重要だって桃李さんは言ってたよ。これがあるとないとではお客さんの喜び方が違うって。熱々の紅茶をかけてヒヤヒヤの目線を送るだけですっごく喜んで投げ銭をくれるお客さんもいるらしいけど、そういう人は上級者だから、まずはドジを踏むことから始めた方がいいんだって。一応聞くけど、島子たちがやるのってメイド喫茶やんな。なんかこう変な店やないよな。どうしよう、アルマダくん。立派にドジも踏めないなんて、やっぱり私接客向いてないのかな。決められたところを絶妙なタイミングでお盆を落としてお客さんが怒らない程度の量のお茶を引っ掛ける。これがすごく難しいんだ。何回やっても上手に失敗することに成功できないんだよ。島子、大丈夫か？尻滅裂な思考発言になっとらんか？あと数日でこれができるようにならなきゃいけないなんて。でもやるしかないんだよね。まずは上手に滑る練習から始めなきゃ。ツルツルの床がある教室ってどこだろう。バナナって使えるのかな。島子？何？アルマダくん、何かいい方法知ってる？とりあえずな。食堂行こう、食堂。でも確か食堂の床って。とりあえずから食堂行くで。食堂。ごちそうさま。おー、チョコレートにクッキーにアップルパイにチーズケーキ。
まさか適当に持ってきたもん全部食べるとは。そういや今日は朝から桃李さんと特訓してたから何も食べてなかったの忘れてたよ。私疲れすぎて変なこと言ってなかった？失敗で成功がバナナとなんたらとか知らんけど、なんかかなり暴走しとったな。ごめん。さっきのは忘れてください。ちょっと変に気が焦っちゃってたかも。完全に悪いリズム入っとったからな。そういう時は一回仕切り直した方がええねん。わいは悪いリズム入ってるって思ったら一回思考を止める。そしたら大体問題解決してるもんや。だから大丈夫やで。アルマダくんの場合、その間にみんなが解決に向けて頑張ってくれてるだけな気もするんだけど。そういえば超高校級の指揮者って言うとみんなを率いるイメージがあったんだけど、アルマダくんは真逆のタイプだよね。別に無口ってわけじゃないのに、アルマダくん自ら進んで何かを先導する発言をしてることがないっていうか。ああ、確かに。ココナはそういう最前線でグイグイするタイプやけど、ワイは指揮者は裏方みたいなもんやと思っとるしな。裏方？あんなに一番前にいるのに？だって指揮者が楽器を演奏するわけはないねんから、ワイがそんな頑張ったって意味あらへんやん。とりあえず変なズレだけ出えへんように調整してバーッと盛り上げて、演奏する人らの調子が悪くなりすぎんようにしてればどうにかなる。そんでみんなが頑張った最高の演奏を最前席で聴けるのが指揮者や。何もかも美味しいとこ取りできる最強のポジションやで。なるほど。確かにアルマダくんの指揮はリーダーってわけじゃなくてみんなのサポートをしているって考えたらしっくりくるかも。せやろせやろ。だから島子、お前が元気ないと困るねん。お菓子食べてもっと頑張ってもらわなな。今日もアルマダくんのおかげで疲れをリセットできたし、確かにこの状況で彼の持つ明るさに救われてるところはあるのかも。とはいえ、ほい島子、追加のタルトとロールケーキや。あとクリームたっぷりのエクレアもあったで。持ってくるわー。盛り上げ上手のアルマダくんにこのまま甘やかされ続けたら別の部分にズレが生じちゃうかもしれない。体重とか。